皆さんこんにちは、ゆきりんくトラベルです。今回の動画では大阪堂島浜のホテルゼンティス大阪での宿泊をレポートします。ゼンティス大阪はパレスホテルが展開する宿泊主体型のホテルブランドの1号として2020年に開業しました。手の届きやすい価格帯ながらおしゃれで居心地が良いので、出張から女子旅、一人旅などあらゆるシーンで快適に利用しやすいホテルです。では早速中へ入りましょう。大阪駅や梅田駅から徒歩10分圏内の便利な立地ですが、中に一歩入ると落ち着いた空間が広がります。ロビーラウンジではコーヒーや紅茶を無料でいただけます。大阪の地元ならではのソフトドリンクやアルコールも購入が可能です。私は中央の階段の上から見下ろすロビーの全景がすごく好きでした。電源コンセントもたくさん設置されています。このように居心地の良い席で集中して作業に没頭できました。天気の良い日はテラスでくつろぐのも良さそうですね。ちなみに夜のロビーラウンジの様子はこんな感じです。照明が落ちてまた雰囲気があります。この日は外出から戻った後、ハーブティーをいただいて部屋に戻りました。では次に客室を詳しく見ていきましょう。この日私が宿泊したのはコーナースチューディオ、32平米のツインベッドタイプの客室でした。このタイプの客室はキングサイズベッドのタイプも含むと全41室あります。ゼンティスのオリジナルのロゴのラベルがついたものでした。棚に食器類やパジャマなど快適な滞在に必要なものがコンパクトに使いやすくまとまっていました。バスルームを見ていきましょう。シャワールームとバスタブが備えられています。トイレはもちろんウォシュレット付きです。流したり止めたりとすることができるのがすごく便利でした。この時はゼンティス大阪とシゲタパリのセルフケアやウェルネスを軸としたコラボレーションプランで宿泊していたので、客室にはフローラルウォーターやアロマオイルが用意されていました。ロビーラウンジでいただいたハーブティーとともにセルフケアをして体をいたわることができました。このプランは2023年7月31日までのプランです。パジャマは上下が分かれていて着心地の良いものでした。襟の部分が立ち上がっているデザインなので首元が暖かくとても快適でした。ベッドサイドには日本用のコンセントと USB ポートがあります。
は今治タオルで、ゼンティスのロゴの入ったタグがついています。ではこれから他の2つの客室も見ていきましょう。最も多い客室がステューディオ、25平米で168室、キングベッド1台の客室で、シャワールームのみのシンプルな作りです。水墨画のアートが特徴的ですが、デザインは2種類あります。このお部屋のものとこちらのバージョンもあります。では次にスイートの客室を見ていきましょう。57平米のスイートが2室あり、リビングエリアからの眺めの良さも魅力です。すべての客室に温かみのある自然素材や色が取り入れられているので、心が落ち着きます。スイートではバスタブに浸かりながら外の景色を見ることもできます。さてゼンティス大阪には個性的な美のエリアが充実しています。最高の身支度を整える場所をコンセプトにした宿泊者専用の多目的ルーム、ルーム001はシックでジェンダーフリーに楽しめる空間で、コインランドリー、アイロン、コーヒーメーカー、ドリンクの自動販売機、電子レンジ、これらが24時間利用可能です。面白いのはフレグランスアドバイザーの方が選んだ香水をまとうことができるコーナーです。私は夜の外出前とチェックアウト前の2階ルーム001に立ち寄って、普段あまりつけないタイプの香りに挑戦してみました。こちらでは靴磨きのサービスまであります。同じ階にはフィットネスルームもあります。最新のマシンが揃っています。ではこれから朝食を一部ご紹介します。2階にあるオールデイダイニングへ向かいます。前にラウンジエリア、バーエリアがあり、その奥にあるオープンキッチンの明るい空間がダイニングエリアです。ダイニングエリアとバーエリアの間には個室があります。前日の夕方にはミーティング中の方がいらっしゃいました。朝食は朝7時から10時、4種類のメニューがあります。私はスープをメインにした体に優しい朝食をいただきました。この日の滞在時のメニューはジャガイモ、西洋ネギ、ジャガイモチップスという組み合わせの温かなポタージュスープでしたが、メニューは1月ほどで変わるそうです。他の朝食のメニューはこちらです。
さて、朝食を終えたら残念ながらチェックアウトの時間です。立地が良く個性がありながらもモダンでシンプルでどこか落ち着くホテル、なかなか出会えないものですよね。客室やロビーでワーケーションがしやすいのも大きなメリットに感じました。大阪でのホテル選びの参考になると嬉しいです。素敵な旅になりますように。